はい、皆さん、こんにちは。アレオーナです。なんか今日、バリさんが主役かのように見えますが、はい、私が主役です。こんにちは。はい、皆さん、今日はですね、実はちょっと私の実家、ロシアのふるさとからニュースがあるんですが、まあ、ニュースと言ってもいいかどうかわかりませんが、皆さんが、多分ご存知の方が多いかと思うんですけど、私の実家って日本の食材ばっかりでいっぱいなんですよね。はい、以前にですね、私がロシアに持っていくものを紹介したことありますし、お母さんがそれを整理している動画もありますし、あと実際に私の実家のどこにどの食材が置いてあるかっていう動画も撮ったことあるんですが、本当に私の実家、私の家族が日本のいろんな食材が好き で、いつもでしたら私が半年に1回ちょうど大学の夏休みと、春休みの時に必ずね、実家に帰るので、自分の荷物よりも基本的に家族へのお土産を持っていくわけなんですね。はい、まあ最後に行ったのがまだ比較的に最近で、去年のですね、11月12月には一応家族の事情で帰ってはいたんですが、その時持っていた量が実はいつもより少なくて、それでも今、皆さんご存知ですか？日本からロシアに送れるのは船便だけなんですね。本来ならば EMS とか、まあ、普通の国際郵便とかそういったようなものを送れるのに、今は船便しかなくて、で船便は今まではだいたい1ヶ月ほどで届くことが多かったんですけど、今航空便が飛んでないから、結構みんなやっぱり船便を使って、で船便が忙しい時はなんか3ヶ月とか4ヶ月ぐらいかかったりして、はい、でまあラッキーだったら1ヶ月で届くかもしれない、運が悪ければ半年かもしれないっていう状況なので、私は家族には最近は小包みをですね遅れていません。はい、そのせいで今私の実家で の日本の食品のですね、在庫がほぼほぼ切れてて、でちょっとですね、家族から心配の連絡が入ったっていうかこの間は母に電話してビデオ通話でなんか喋ったんですけど、で一緒にちょっとお酒飲もうということでお酒を飲んだんですけど、私がその時にまずは納豆を食べて、その後梅酒を飲んだんですね。でお母さんが言葉ではそんなに表現しなかったんですけど、ずっとねみたいな目で私を眺めてて、あ、大変なんだねって思って、それがきっかけでこの動画を撮ることにしました。はい、導入が相変わらず長いですが、今日の動画の中で私は具体的に私の家族のメンバーの一人一人が今一番補充したい日本の食材が何なのかということをですね、説明していきたいと思います。まずは私のお母さんですが一番目ね、お母さんがやはり今一番欲しい日本の食材は、まあ、もちろんですね、皆さんもわかるでしょ、私が言わなくても一番目はわかるんですよね。もちろん納豆です。はい、去年帰る時にまあまあある程度持ち帰ったんですけど、やはりですね、冷凍しても期限は持ちますが、好きなものってね、食べるためにあるから、例えばじゃあ納豆を30パック持ってたとしてもね、切れちゃうんですよ。でも結構前に納豆が切れたみたいで、数ヶ月前に切れたって言ってましたね。はい、なので納豆がないので、お母さんは相当食べたいらしいですね。それとですね、お母さんの2番目の好物が大福なんですね。はい、で大福も納豆と同じようにね、頑張っても頑張っても送ることができないので、私がロシアに帰らない限りお母さんは納豆も大福も食べれないんですね。いや、お母さんかわいそうにね。はい、そして3番目にお母さんが欲しい日本の食材は、まあ、梅酒なんですね。はい、本当に私が梅酒を飲んでいる時のお母さんの目線はね、非常に可愛かったです。私も欲しいよみたいなもんかはい、ただ梅酒もですね、実は送れないんですね。国内でしたら確かに小包みに入れることもできるんですが、国際郵便ですと送れないので、梅酒も結局私がロシアに帰省しない限りお母さんの手には入らないんですね。はい、っていう感じです。はい、では次は2番目に妹
の事情を話します。妹が今一番欲しいのがあのふりかけらしいんですね。はい、あの結構皆さんからもね質問が多くて、あれなんかロシアの人ってこんなにふりかけ好きなのにご飯そんな食べないなら何にかけるのって皆さんから聞かれることが非常に多いんですが、それについてはね今は別の動画も準備してます。はい、であの妹が一番好きなのはのりたまで、まあそれはうちの家族に共通なんですね。のりたまが大人気 でどんなに大量に持っていってもですね切れちゃうんですね。はい、で今完全に切れてるみたいで妹も結構寂しがってるみたいです。はい、でふりかけの次に妹が今欲しい日本の食材はインスタントお味噌汁ですね。そうなんかね、妹がその食事に添えるんじゃなくて単食としてお味噌汁を食べるんだってね。例えばなんだろう、お昼と夕食の間にちょっとなんかお腹空いたけどまだまともなご飯は食べない、まだ早いっていう時に結構食べるみたいで、それですね、私前回結構持ってったじゃないですか。あの皆さんにも確かに突っ込まれたんですよね。あの私は日本人だけど海外行くときこの量は持っていかないでみたいなコメントを結構いただいたんですが、そうでもあの量ももう実はありません。はい、残念ながらね。でもインスタントお味噌汁ならばねまだ小包で送ることもできるので、まだ妹はラッキーですね。ふりかけもそうなので、はい、はい、そしてですね、妹もお母さんと同じ程度ではありませんが結構納豆が好きで、もちろん納豆も食べたいそうですね。まあ家族が納豆が食べれるまではね少し待ちかな。はい、では3番目に父をあげます。父はまあそれも皆さんが一発で当たるかと思うんですが、やはりね梅干しが一番好きなんですね。はい、以前に動画も撮ったことがあって結構皆さんがびっくりされていましたが、本当にうちの父さんはあの顔が歪みませんね。あの結構しょっぱい梅干しを食べてもね歪まないし、ただこの間私でも動画の中で紹介したあの中田食品さんのね塩分 22% の梅はちょっと父に食べさせたいですね。あの感動するんじゃないかなと思いますね。はい、でちなみに以前の動画の中であれ種食べるのってあの結構心配されたんですが、あのもちろん食べないです。ただ種を吐き出すシーンがあんまり綺麗じゃないのであのカットしました。チョキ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 、もちろんあの食べていません、ご安心ください。まあ、でも確かにね食べても美味しいっていうコメントも結構多かったので、その時私はそれを初めて聞いて正直に申し上げますと結構気になった。はい、そしてですね、お父さんがもう一つもういつ聞いても欲しいっていうものがあるんですし、今も欲しいらしいんですが、あのね皆さんの中でもえこんなの聞いたことないっていう方もいるんですが、トマトののど飴なんですね。そうそうそう、それは私があの昔たまたま発見して、正直自分はそこまで気に入らなかったんですけど、お父さんがそのトマトのど飴が大好きすぎて、私帰るたびに箱単位で持っていくんですね。であの父にすごい申し訳ないんですけど、去年帰るときに荷物がパンパンで一応買ったんですね、父の のど飴。でも入らなかったからまだ持って行ってません。はい、ちょっと賞味期限までにね持っていかないとですねはい、はい、それでおばあちゃんにも聞いたんですが、おばあちゃんは4人目ね、おばあちゃんはやっぱりまあ一つですね、いつも欲しいもの、それがカレーのルーなんですが、カレーのルーに限って言うとまだ少しだけ1パックか2箱ぐらいは実家にあるそうなので、おばあちゃんはまだ安心してるみたいです。ただね多分一回作っちゃえばもうなくなっちゃうので、そろそろおばあちゃんも寂しい思いをするかもしれません。でも確かカレーのルーも多分郵送できるので、まあ、まだいいんですね。では5人目、5人目は私の親友のイルカですね。まあ私にとっては本当に家族のような存在なんですが、彼女が今一番欲しいものはやっぱり妹と同じでふりかけが欲しいらしいんですね。はい、はい、本当に彼女がのり玉が大好きで、で彼女だけじゃなくて彼女彼氏さんもですね、あのロシア人男性なんですが、彼氏さんもねすごく大好きで、あののり玉を結構私あげたんですよ去年。ね大きい箱10箱ぐらいあげたんですが、もうないんだって。え何に使ったのって私も実は思います。なんかねあのオムレツにかけたりとかじゃがいもにかけたりとか、もう何でものり玉らしいんですね、あの家はね。いやー面白いですね。はい、
はい、そして私の親友のイルカが2番目に欲しいものは、はい、大福です。実はイルカも私のお母さんと同じようにですね、本当にね大福が大好きで、いつも何を持っていこうかって聞くときに、もう結構1番か2番目に大福が出てきますね。そうそう、なんか人気なんですね。私も好きなんですけど、実は最近食べてなくて、なんか今この動画をこうやって収録して思ったのですが、私も今日買っておこうかな、スーパーとかでね。はい、では6人目いきます。6人目は、私のゴッドマザーですね。まあお母さんの親友でもあるんですが、まあ、彼女も家族みたいな存在ですが、私のあのゴッドマザーが今欲しいのが、あのね、これも結構前のだと思うんですが、よく薬局で売っているクッキーありますよね。あのエネルギー補給のためのクッキー、彼女が、ね、あのクッキーが大好きで、毎回帰るときに、あの私一箱だけでもいいから持ってきてくれないかっていつもね、あのお願いしていきます。もちろんキャンディもたくさん持っていきましたが、あのもうありません。まあ、半年以上前の話なので、もう全く持って残っていないそうですね。はい、そしてコットマーザーが2番目に欲しい日本の食材は緑茶ですね。はい、あの緑茶は私の実家の中でも結構飲まれているんですが、意外とね実家は結構在庫があるみたいで、いろんなお茶を飲むので、あの結局季節たびにお茶をあげてもそんなにすぐには切れないんですが、コットマーザーにあげたのが多分去年1パック2パックぐらいあげたので、それがもう切れたみたいで、やっぱりね飲みたいんだってね。はい、まあ、緑茶も幸い小包みで送れるので大丈夫ですね、送ります。はい、そして今日最後に登場する人物が私と大葉ですね。そう、大葉はあのね動画で多分登場していないんですね。あ、登場してるじゃん。多分ね、掃除の動画の中で登場してるかと思うんですが、まあ、あの、私のおばあちゃんの妹さんなんですね。で、ソチっていう場所に住んでて、あの、すごい元気いっぱいな大葉で、日本にも来たことがあって、はい、とても、あの、日本に来てる時も可愛かったんですが、実はね、彼女が、まあ、結構日本でいろんなものを食べて、あの、結構グルメなんですね。あの、うちの家族の中で一番のグルメで、で、料理も一番上手で、で、そんな彼女が今一番食べたい日本の食材っていうのは、実は、これ。はい。大葉が一番食べたい日本のものは、雪見大福です。で、どれぐらい食べたいかというと、あのね、地元の高級スーパー全部回って、そこに雪見大福っぽいアイスがないかなとかって必死にね、もう2年ぐらい探してるんですよ。もうね、2年経っても忘れることができなくて、電話するたびに、りょうなちゃん、私あのアイス食べたい。味忘れることができないってすごく言ってて、もうね、どんだけ好きなのって私も思います。確かに雪見大福はものすごく美味しいんですが、そこまで好きになるとは思いませんでした、やはり。はい。はい、あとはですね、大葉がもう一つすごい食べたいものがありまして、でもそれもですね、雪見大福と同じようにロシアに送ることは、どんなに頑張ってもできないんですが、実はですね、神戸牛もすごい食べたいらしいんですね。はい、あの結構日本に来てくれた時に、なんか日本の焼肉屋さんとかのこともある程度知ってて、あの日本で確か美味しい牛も食べれるよね、あの連れて行ってってすごいあの言ってくれて、でそしたらあの焼肉屋さんに連れて行ったんですが、結構やっぱり大葉が日本への旅を思い出す時に、いやあの牛美味しかったなってよく言ってて、でやっぱりね電話するたびに、あの雪見大福は毎回ですが、まあ牛は3回、電話3回につき1回ぐらいは言うかな、はいって感じです。それと大葉もですね、最近あの梅酒を飲んでる私を見て、あの悲しそうな目してましたね。だから多分おそらくですが、梅酒も相当飲みたがってるんじゃないかなと思います。はい、こんな感じで私の家族の全員が私のせいで日本食の中毒者になってしまいました。お見事。はい、で私としては本当に嬉しくて、何でしょう、好きな国の好きなものを自分の両親に持って行ってあげて、それで両親が喜んでくれるのもめっちゃ嬉しいじゃないですか、自分が。だから毎回私は毎年自分の荷物と、あの服とかね、とその両親にあげるものの割合が、その
私の服が少なくなって、で逆に持っていく食材が多くなって、多分次帰るときはもう私の服は 1,2 割ぐらいしかないんじゃないかなと思います。最近ね、そんな頻繁に帰ることもできないですしね。ただ今日の動画を撮って思ったのが、やはりそろそろ実家にちゃんとした小包みを送る必要があります。もちろんね、届くのは遅いかもしれませんが、いつかはきっと届くので、はい、ダメにならないようなものをちゃんと揃えて実家に送りたいと思います。はーい、そしてね、今日自分もびっくりしています。マシンガントークすぎましたね、ごめんなさい。そして、はい、バチバチ今日の動画を終わりにしたいと思います。皆さんいかがでしたか？びっくりされましたか？まあ私の家族は本当にね、好きなんですよね、日本のいろんな美味しいものがね。はい、はい、早く家族が日本にまた来れる日が来るといいなーって、はい、願ってます。では最後まで見てくださって本当にありがとうございました。ぜひチャンネル登録といいねボタンお願いします。そして次の動画でもまたお会いしましょう。バイバーイ。そろそろ母さんもなんか新しい動画を撮ってくれるかな、なんか言った気がするな。バイバーイ。